で、今回のこれは、チェックというふうにお聞きしました。で、今回のそのチェックは、こういった色目で、ちょっと発色が強かったりとか、なんかこう、スポーツっぽい感じの印象を受けたっていうのが、で、下の方の2階の、左の方にも、そのブルミエールビジョンで、集めてきた素材集があるので、そちらの方も見ていただいたなと思います。これはちょっと一部なので、一部ご紹介させていただきました。こちらになってますけれども、この方が、神戸市で営業しています、堤と申します。よろしくお願いします。僕の方で、マジックというアメリカ・テキサスの方で行われた展示会の発表を続けまして、アメリカの市場調査を発表させていただこうと思っております。その後、ヨーロッパの方の市場調査の方に移りまして、集約になりますので、もう少々お時間の方、よろしくお願いいたします。早速ですけれども、マジックの展示会の発表させていただきます。ラスベガスで開かれてます製品の展示会がありまして、今回は2017年の春夏ということになります。この展示会との違いは、製品はアパレルと服とか、雑貨関係とか、製品なんかものが飾られているということで、トータルのファッション、トータルの流行りっていうのを一緒に見るところがいいかなと思っています。で、またアパレルの、ブースの方なんですけれども、イメージ、こういう全体像になります。見ていただいて分かる通り、柄物一辺と、になっています。いろいろな柄でワンピースを作っている会社がすごく多くて、クッションとかソファーとか、生活の一部として、作っているところを展示されているというのが特徴だったと思います。で、右の上の方の、ものが、ワンピースに重ねるカーディガンだと思うんですけども、この辺は、単色無地で、くすんだ色目のカーディガンが多くて、柄物の上にこういう色合いのものを合わせるという点では、柄物と合わせる靴の色目としても参考になるかなと思います。柄の細かい説明になるんですけども、柄は大きく分ける2つあったかなと思います。一番左の一列がエスニック調の柄、ちょっとぼやけてるような感じとか、はっきりしてる感じあるんですけども、エスニックの柄のものが、一社でかなり点数並びだったので、選ぶ方とかも大変かなと思います。で、次にその右一列の方は、ヴィンテージ調の洗いのかかって、古着チックの、資材を使った状況がありました。開けたらこの2つになるかなと思われます。で、後の説明では、発表しようと思うんですけども、靴単体のブースっていうのもありまして、そちらの方では、デニムっていう靴が一つもなくて、さっきそっちを見たんですけども、デニムはもうそれで終わったのかなと思うぐらいなかったんですけども、先ほど、前の展示会の発表もあったとデニムっていうくくりはアパレルの方ではかなり出てました。なので、神戸ブラとしてはデニムを外さずしっかりトレードとして捉えまして、試合で利用していこうと思っております。さっきからも何回も出てるんですけども、どちらかというと単体のデニムではなくて、こういうパッチワークであったり、こういうダメージであったり、洗いであったり、何か一つで加えたデニムっていうのが、非常に多く、出ていましたので、こっちの方に移っているのかなと思います。続きまして、靴単体のブースっていうのがありまして、会場全体の中ですごいちっちゃいブースだったんですけども、取り上げていくかと思います。先ほどと変わりまして、イメージ的にも、カメとベージュ、黒という無地のもの
シンプル、悪く言えば、システムなイメージの一つだったんですけれども、先ほどのアパレルと比べると、アパレルで柄が流行るっていうところで足元はシンプルになるのかなっていう納得がいきますんで、こういう流れになっていくのかなっていうところでございます。その中でも、レーザーカットを施したり、編み上げだったり、パステルだったりっていうところの、色目だったり柄を変えて、それぞれ個性の装飾をしていました。その他の、資材も、多かったものなんですけども、錦蛇というところを、先ほどの、リニアベルの蛇柄ってあったんですけども、錦の柄の、資材がアッパーでも巻き材でもかなり出てましたので、こちらの方は、差し色、差し柄っていうところで一色足されているのかなという印象でございます。これだとしましても、蛇柄は何個か出してまして、先ほどの資材になっちゃうんですけども、こういう関係のものを、ちょっと、ボリュームをつけて開発していこうかなと思っております。で、写真の左側の方にあります、これは革なんですけども、プリントを施したもの、が、こちらの方も、隠す色というわけではなくて、差し色、差し柄という形で出ておりました。やはりシンプルな靴がかなり多い中で、こういう差し柄、差し色というところで、各ブランド、力を入れて柄を出していた印象ですので、店頭で出て、似通ってしまうっていう傾向がどうしてもあるので、この辺が、店頭で他社と、他ブランドと、差別化する一つのキーポイントかなと思います。うちの方でも UV プリンターというプリンターちっちゃい機械入れてますので、革へのプリントを行っていますので、オリジナルの商材を作りたいっていう方がおられましたら、ぜひご相談いただけたらと思います。マジックの、フォルダの発表は以上になります。続きまして、ロサンゼルスとニューヨークの方に、行ってまいりまして、街の中の、市場を調査してきますので、ご紹介していただこうと思います。全体像なんですけども、ライフスタイル、ヨーロッパの方とは違いまして、靴屋さんだけとか、服屋さんだけというわけではなくて、こういう雑貨と一緒に靴を売ってたり、ネイルサロンと一緒に、売ってたり、マッサージ屋さんの中に売ってたりという、生活の一部として、そういう、ファッション関係を展示されている店が非常に多い印象でありました。で足元に、足元を見てみると、やはり、先ほどからずっと言ってますけど、スニーカーっていうのがどうしても中心になっているのかなと思われます。レトロなものから、ハイテクなものまですごい出てまして、バーグドルフ・ブットマンとか、かなり高級な百貨店の、5万、6万の婦人靴を置いている中でも、1万円、1万5000円のスニーカーっていうのが必ず並んでましたので、生活の中で欠かせないアイテムになっているのかなっていう、印象でございます。スニーカーのスタイルとしましては、こういう右の方にありますような店頭のマネキンが指しているすごい多くて、あとアメリカの方では、ヨガに行くときにもヨガのスタイルで動いている人もすごい多くて、写真になるんですけども、その中ではスニーカー履いて移動する人が多いので、比率的にはかなり多かったです。その中で、靴屋さんというところに、動きを移しまして、どういう靴が、置いてるのかなっていうところにしたんですけども、やはりレーザーカットや専門の、この編み上げタイプの靴が非常に多くて、資材としてはもう春夏ですけど、あとスウェードが一番多く、あとはヌメ革に続くと思うんですけども、全体的にはこういうちょっと土っぽいイメージの、色目で、派手な色が入ったらすごい映えるんですけども、全体的にはこういう茶系の色目がすごい多かったです。
で底材としては、ボインテッドのベタルツ、こういう感じのやつですけども、がすごい多くて、5センチ以下でのヒールでありますと、スクエアの形状が、多かったかなと思われます。で底材にスタックを巻いて、全体的な土っぽさっていうところも底材で表現するっていうところも、多かったです。で、資材の方に、目を移しまして、フリンジタッセルメタル系という系なんですけども、これはカバンの方なんですけども、購入してきました。カラーのタッセルをカバンや靴につけて差別化を出してみて方が多く、うちの方でも人工比較のフレッシュシルキーというものの色展開かなりしてますので、レーザーカットを駆使してこういう展開もお届けできたらなと思っております。あと、メタル系は細ビスの得意なと思うんですけども、すごい大柄なものが多くて、これも落ちでしたんですけども、結構シンプルな下地に大きいメタルというところの取りが一つあるかなと思います。続きましてはレーザーカットグラフレースというところなんですけども、レーザーカットの柄自体は左上のような花柄が今まで多かったんですけども、今回は幾何学の柄というところを、使っているブランドが非常に多くて新しく見えました。レース合わせの方も花柄が現状、僕らの方もよく動いてるんですけども、右下のような幾何学のもの、幾何学のレースを合わせるというところで、少し新しさを出しているという印象です。ちなみにレース合わせの、合わせる材料はグリッターが非常に多かったです。でうちの方でもこういうイメージのレーザーカットをしたいなと思って、前側生地にレーザーをして展開していこうかなと思っています。この辺の柄っていうところはオリジナルで簡単に押せますので、こちらのご相談していただけたらなと思っています。あと、すごい多いっていうわけではないんですけども、随所に見られたというところで、こういう村染め、白い染め合戦という、ちょっとクラフト感のある材料、革であったり、生地であったりというところで、すごい出てましたので、ご紹介させていただいています。弊社の方でも京都の方の、加工場で、こちらが絞り染め、こちらが墨流しという、伝統工芸になるんですけども、やってはいます。で、今回これ市場を見てから思ったんですけども、こういうのをトレンドとして伝統工芸というのがあるんですけども、トレンド感を出して展開してみようかなという印象なので、下のショールームの方にも何パターンか飾っています。意外と、かなり手間のように見えるんですけども、小ロットでやっていただけるので、一度ご興味ある方は、お寄せいただけたらと思います。民族調、エキゾチックっていう理由で、エキゾチック、民族調のこういう柄は、ブランドごとでかなりですね、差がありまして、脱脂と脱しないところっていうのがかなりあったので、まちまちだとは思うんですけども、先ほどのマジックの展示会の方でもあったんですけども、右下のような錦の蛇っていうところは市場の方でもほとんどのブランドさん取り入れてましたので、靴のテイストであったりブランドのイメージであったりっていうところに合うような蛇っていうところを一点入れられても、いいのかな、トレンドになってるのかなという印象を受けました。はい、すみません。アメリカの方の発表、展示会と市場の方は以上になります。ありがとうございました。次に、最後なんですけど、ミラノの